2026年の開幕は、洗礼を浴びる展開に。野反湖で最強な敵とは。この強敵にどう挑むか。5時45分入りの8時45分スタートです。風はちょっとだけ弱くなりましたが、西豚湾度は20人近く入っています。風から逃げるのも一つの手ですが、超爆風。風の向きは北からの風です。西豚湾度は爆風でも風裏で釣りができる環境です。人がいっぱいでは釣りになりません。謎の技を使っていきます。やっちまうぞ。普段より15メートル以上は飛んでいます。いつもは届かない沖合にミノーが着水し、さらに波に押されて沖合へ。めっちゃ飛びます。逃げるだけが策ではない。立ち向かう勇気は時には空回りをします。風を味方に現状を受け入れることも大切です。